ADMJ TV 小林です。なんでそこで切った？稲垣です。よろしくお願いします。今日最後の収録なんです。いや多分もう一回あるような気がするな。本当ですか？本当にすみません。はい、ラリアータのベージュシャイン、はい、ブルーシャイン、はい、新作の素材なんですけれども、ラリアータっていうのはこのヘビさんの、そうですね、スネーク、はい、あの木に登るね小さいスネークなんですけれども、うんうん、イタリアの AF、まあはい、ラグジュアリーブランドがあのラディアータとかカリナータとかあの ADMJ すごく使ってますけれども、はい、皆さん あそこのラグジュアリーブランドで見たよねっていうふうに、あのもうシューズだとかバッグだとか、はい、お財布、うん、いろんなところで使われているので、うん、ラグジュアリー詳しい方は、はい、あの分かると思います。出どころは AF というイタリアのタンナーがございまして、はいはい、そこが、いろいろなそういう手掛けている、そうですね、素材、あの話す、なぜこれがすごくラグジュアリーブランドで使われてるかっていうと、わけがある。インターナショナルブランドってやっぱりいろんなところに輸出するじゃないですか、はい、うん、世界中ね。パイソンってサイテスっていう書類が必要なんですよ、はい、クロコダイルとか、あの、まあ、制限が、取引制限があるっていうか、はいはい、でもこのスネークはその輸出入が割とスムーズ、うーん、その税関通る時もスムーズで、うん、あの そして、うん、ファッション的にもおしゃれなので、インターナショナルブランド使うようになったんですね。あ、なるほど。で、AF が主にあの、まあ、クオリティの高いものをやっているので、はい、我々はもう本当にすごく長い間 AF と取引があるので、はい、AF の、 あのフェルのフェルドナンドおじさんは、はい、すごくアキちゃんのことが好きで、あ、日本にももちろん、はい、あのショールームにも来たことがあるんですけれども、まず ADMJ が選ぶものが一番センスがいいよって、うん、コバが一番センスいいよって、それでコバが選ぶものがアキちゃんのことをコバとフェルドナンドおじさんは呼んでいるんだね。はい、コバが選んだものが大体みんなその後選んでいくから、コバは今回何選んでくれるのっていう言い方をするんですよ。そのぐらい信頼関係があって、コバが選ぶものを他のブランドに紹介すると、うん、みんな気に入る。でも違うものをピックするデザイナーはダメだなって本当に怖い怖い怖い裏話、ここだけよ、ここだけ。そのぐらい言ってくれるぐらい、私たちに言ってくれるぐらい、うん、あの彼らは我々のセンスを信用してくださって、はい、もうそうしたらもう私たち買う側は安心だねっていうことですけれども、うん、品番言ってなかった、はい、はい、こちら 19SA06003、はい、こちらが004でございます、はいはい、これはもうスリムウォレットですね。スリムウォレットでした、はい、今ちょっと手元でおしゃべりしながら見ていただいてました、はい、でこちらは、はい、こちらはオーガナイズパースなんと白と、おっ、あ、本当だ、はい、スカイブルーの形で、はい、こちらあのほら違うね、あの綺麗で、うん、これびっくりしちゃって、さっきまあ綺麗にこう全然わからないねって言ってたんだけど、ちゃんとカード入るんですよ、はい、なのであの一番下はあのこのタッセルがついてるタイプはカードが入らないので、うん、はい、あのこの下から2番目からカードを入れてください、はい、うん、これはなんか、うん、あの好きなものを入れてください、はい、昔だったらさ切符があったよね。そうそうそう、もう今切符の時代じゃないけど、切符って何って思われちゃうだろうね。私切符買ってますよ。え、切符まだ売ってるの？売ってますよ、売ってます。私切符派だよね本当に。いや今言葉失った。切符売ってますよ。あの普段あんまり電車乗らないんでしょ。そうなんですよね、そうなんですね。通勤がどうしてもこれで車で来ちゃうから、はいはいはい、あの持ってないのね。そうなんです。みんなとスイカとかパスも持ってない、はい、すいません、レンマ、はい、外出するとき私だけ切符買ってるので、もうあのパスも会社から借りてきてくださいってすごい嫌な顔でみんなに怒られます。早く通ろうよみたいなね、ちょっと待ってねになるからね。そうなんです。でも私切符派です。はい、これ中の色はそちらは、はい、こちらは、はい、このブルーもいいんですよ、はい、トープで落ち着いていて、落ち着いた色合い、手裏地が、はい、ライラックかな、うんうん、そして、はい、まあ、同じ配色になっておりますが、はいはい、こちらがブルーで、はい、トープの、トープと、はい、まあ、これちょっとおしゃれすぎるね。おしゃれだね。そう、これ私も最初展示会で見た時、はい、はっきり言ってこれの良さが分かりませんでした。そう、本当にうわすごいなって感じ、うん、でもこれ並んでるとすごいんですけど、これ例えばねピンで、分かる、これ消してください、これ消してください。これ見た時にどうですか、ね、
ごいおしゃれすぎですよ、ね、はい、うん、そう、これ消してください、ね、これを乾くものとしてやはり女性がね、うん、はい、持った時のこれの素敵さ、選ぶその格の高さっていう感じですね、うん、なのでやっぱりピンで見ると、あ、はい、このグレーとブルーのグラデーションでこのツヤ、うん、やっぱりすごく、まあ、かなり感度の高いセレクトだとは思うんですけれども、はい、これを持ってれば、これがバッグから出てきたらかなり感度高い人ですよね、うん、特にはですね、このベージュ、これいいね、そう、なんとなんかね、ちょっとここにグレーが入ってきたりとか、うん、もうすごく奥行きがあるんですよ、ゴールドのね、うん、メラッとした感じ、うん、でもそれでも品がいい感じってなかなかないですよ ね、 いや、これちょっとあの好きな方は、うん、あのこういう爬虫類好きです、ね、いらっしゃるので、はいはい、私もこのベージュはあのすごく素敵だと思うので、うん、私このオーガナイズパースのベージュ欲しいです、はい、じゃ誰に個人的に買いたいですっていう、まあ、早くじゃあのオンラインストア待っててください、はい、チェックしたいです、はい、すみませんということで、はいはい、今日もあの稲垣さん一日、はい、まだ終わりじゃない、終わりあ、よかった、ね、強引に終わらせたよ、私今日この後あの8時から、はい、夜8時からショップチャンネル行きます、もう行かなきゃ、はい、すいません深夜までなので全然大丈夫です、楽しかったです、めっちゃコキ使ってます、ありがとうございます、今日も一日長さん、はい、ありがとうございました、お客様ありがとうございました。